神の大地が育んだ最強の男、横綱朝青龍の兄、ドルゴルスネン・スミヤバザル。モンゴル相撲で数々の大会を制した超実力者。想像を絶するナチュラルパワーで全ての敵をなぎ倒す。アトランタ、シドニー、リオオリンピックにはレスリング代表として連続出場。最強戦士の有り余る才能、弟朝青龍はこう証言する。